付き合っていくか。んで、まあ、船旅することにしたわ。あ、フォーファーのイベントは、まあ多分いつやっても大丈夫だと思う。まあ、ちょっとググったけど、まあその辺の内容はあんまり見てねえけど、なんだっけな、お城の財政とかをちょっと確認してたんだわ、今。違う。なんぼだ。1万3000ぐらい、今、1回の戦闘ごとにお金入るっぽいんだけど、んで、ついた。なんかそのお金も、なんかその、パーティーが強くなればなるほど、乗らない。パーティーが強くなればなるほど、1回の戦闘ごとにもらえるお金が増えてくらしくて、今、1万4000、1回の戦闘ごとに入るらしくて、で、あと、倉庫にあるお金が40万ぐらいしか今のところないから、武器の開発できそうにないんだよな。80万ぐらいかかるでしょ、あれ、お金。で、男が船をこぎ、女が潜る。それが、なんだって、それが昔からの、ここの暮らしさ。ここと取引してる、サイゴ族の村だっけ？だそっち関連の、イベントを、まあ、こいつセリフ変わらんな。そっち関連のイベントを先にこなそうかなと思ってるんだが、ここハゲが経営してる宿屋。まあ、ベッドが2つしかねえな。まあ、PP とかは今のところ全回復してるだろうから、いいや。お、第一女村人。右手の崖には、海燕が巣をかけに来るの。はあ。危険入るな。入れってことだろ、これは。あ、やめておこう化け物がいた。で、ここが酒場か。この町は女の人が大事にされているんだ。だからこういう仕事は男の役目なのさ。ロンギットの海の向こうのマーメイドの町には人魚がいるって噂よ。ウミツバメの巣は超うまいスープになるのじゃ。ツバメの巣って俺食ったことねえな、そういえば。うめえのか、あれ。めちゃくちゃ高価らしいけど、ウミツバメの巣立ちが終わると崖にはモンスターがやってくる。そのわずかな隙にウミツバメの巣を取りに行くのだよ。はあ。でももうモンスター住んじゃってるから、巣立ち終わってモンスターが住んでるから、もうあれないんじゃないの、巣あんのか。で、この女、この女だけなんかちょっと モブじゃない感じすんだ。海と風と太陽の恵みでこの町は成り立ってるのよ。モブキャラの終わりにはちょっと雰囲気が違う気がする。これフィールドマップとかにどっか行けんのかな。こっち側フィールドマップいい日和じゃ。そうだな。はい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 。あ、ナゼール、ナゼール聞いたことないな。聞いたことあるようでないような町。で、トバ戻って、いや、崖挑んでみるか。魔物を極力戦闘したくないけれども、いや、戦闘なるよね、こいつ動いてるもんな。それはまあ戦闘なるわな。もう BGM が穏やかな街の BGM だったから、ワンチャン戦闘なんないかなみたいに思ってたけど、普通に戦闘なるわな。クワザって技を覚えたけど、どういう効果なのか分かんないから、とりあえず使ってみる。んーで、できることなら海賊仲間にしたいから、こいつはもういいや。シールド貼らずにそのまま死んでもらおう。で、ウィンドカッター唱えて、強撃で。あれだな、バイキルド使ってもよかったな。土魔法、土魔法じゃない、風魔法も、それなりに強くなってやがる。あ、なに、混乱したら、あれなのか。スタン食らうような感じなのか。で、混合力で、この勝ち道。よしよし、いいぞ。とりあえず金髪の LP を一刻も早くゼロにしたいんだ、こっちは。これ中途半端にここのダンジョン長くてさ、結構奥の方まで行ってボスの手前とかで金髪の LP がゼロになったりしたらちょっとめんどくさいから、まあ、死ぬんなら早めに死んでほしいよな。今何クークーアツァみたいな技使ったけど、どういう効果だったのかは分かんない。あ、こいつも一応風車も使えるようになってる。槍の強さが上がったのか。んで、強撃。お、いいね。上のやつだけかわしてる。あー、モザイクかかっちゃった。いや、モザイクかかったらな、きついよな。マジで命中率すごい下がるから。でも、こいつももうそんなに HP 高くないだろ。3000ぐらいだろ、HP。あ、よし、死んだ。んで、強撃かましいの。多分このターンで、うん、まあ、いけるはず。
ちょっと格闘家回復しとくか。ダメージ食らってるかどうか知らんけど、何事もなくこのターンでいけるね。よし、いいぞえ、いいぞえ。158技術点低いよね。なんか技術点もなんかタコみたいのいる。なんか技術点も戦闘のターン数が増えれば増えるほど増えるらしいだけど、よくわからんわな。あ、これがツバメの巣？はいはいはい、これだ。なんかこの辺の崖だったらちょっとしたジャンプでクライミングして登れるだろう。勇気を出してほしいよな、この格闘家にも。うわ来てる、うわ来てる。お前か。ファイヤーボールとか、いやファイヤーボールやんない方がいいな。まあ、蹴りで。こいつ今のところ一回も倒してないからな。今回の戦闘でいけるかどうか。一応混合力はつけておいて。あ、なんか2回攻撃してこなかったっけこいつ。あ、でも1回しか攻撃してきてねえか。あ、2回攻撃してきてるわ。おお、なんか覚えた。催眠を見切った。あいつ、なんかすごい調子いいな。なんかめちゃめちゃ見切るな、こいつ。前回に引き続き今回も、なんか見切りやすいキャラなんだろうね。で、一応自分が死にそうだから回復入れて、混合力を誰に使ったか覚えてないから、あの真ん中の角とかに今のターン使ったっけ。でも回復してもこのざまだからな。勘弁してほしいわ。こう眠ってる状態でバイキルト使われる気分はどんなもんなんだ。注文じきり。こいつに使ったっけ。いや回復うぜえよな。回復からのね。おお、見切った見切った。よしよし、いいぞいいぞいいぞ。ただ攻撃で与えられるダメージとあいつの吸収の量がほぼ同じぐらいだから微妙よな。あ、また治水攻撃でくたばって、いや一回全滅するか。技覚えてるから次の世代に継承できる状態ではあるから、まあ、この戦闘で別に負けてもいっちゃいいんだよな。でリーダー死んで、いやダメだな、もう敵がガチで強すぎる。もう逃げるに逃げられないから。あー、てか俺セーブしてねえな、そういえばさっきの敵倒してからって考えると戦闘回数、そうだな、さっきの戦闘が無駄になっちゃうからゲームオーバーに一回するか。あ、待って、ゲームオーバーにして皇帝選ぶ権利みたいの生まれるだろうから、それでワンチャン海賊が出てきてくれることを祈れば OK。 なんかちょっと真ん中にずれたな。あ、ダイナマイト、エドワード、ドワイト、これあー、なんだ違うのか。いやー、俺できることなら、いやー、誰にしますか。誰もリーダーにしたくないんだけど、まあ格闘家でいいか。とりあえず格闘家仲間にして、ちょっと予定より早くなってしまったけど、しゃあないか。で先手の無念を晴らす。これどうなんだ、さっきの戦闘がそのまま継続されてるんだったらお金が14,200クラウン変わってないか。まあ財布はちょっと増えたのかな。2回戦闘してるから2回分増えてるはず。いや、ちょ、お前ら邪魔くせえな。ちょっと海賊を仲間にしたいんだ。一旦海賊を仲間にしにヌオノの町に行こう。回避したで、多分だけどここ思いっきり回り道しないとその上の方に行けないと思うんだよな、構造上。だから一回降りて、あー、ここら辺はもう戦闘必須だろうな。やっちまったな。あいつうまく右にずれねえかな。この辺に降りれば OKOK。 あのタコ多分誘導できてんな。もうちょっと右に来てくれて、OKOK。ここら辺まで誘導すれば多分かわせるはず。OKOK。一番下まで降りてきてる。いや、待て、お前来んな、こっち。くそが。あ、まあ、倒せなくもないか。倒せなくもないキャラだと思うから、一応戦闘すら、まあ、無理だったら、やり直せばいいだけ。で、ウィンドカッター。で、注文字かまして、こいつはどうしよう。まあ、アロリンギか。
で、バイキングアクス。エンリケは、エンリケもなんか、あれなんだよな、斧と弓が得意らしくて。で、これ使ってみるか。まあ、全体ダメージはまあ こんなもんだろう。まあ、1ターン目で、まあ、とりあえず誰も死ななかったのはでかい。うまくいけば、これぐらいの やからだったら倒せるはず。前にも何回か倒してるからな、この組み合わせ。よしよし、いいぞ。とりあえず1体仕留めた。うわー、ローレインもったいねえな。ダメージどんぐらい取る ?71 か。あ、てか、バイキルトかけるの忘れたな。バイキルトすればよかった。で、ダイナマイトか、ダイナマイト四国に、とりあえず、攻撃かけて、他の、大して強くない奴らは、何?あ、そっか、俺宿止まってないからか。宿止まってないから、ゼロのままなのか。あ、やっちまったな。いや、かといって今から、宿屋戻るのも、ちょっとしんどいな。ビーストスレイヤーって何聞くかな、こいつに。で、三日月と、聞いたことない刀持ってるんだけど、ちょっと攻撃してみるか、これで。ゼロダメージ、まあそんなもんだ。剣のレベルがそもそもゼロだったような記憶があるから、うわ、外しやがった。で、自分一回回復させて。てか、インペリアルクロスってリーダーにしたやつの位置、固定なんだもんな。真ん中の位置にずらそうとしたんだけど、ダメだったわ。真ん中の位置にずらして、真ん中の位置からちょっと前方にずらして、次に死んでエンリケの方を首相にしたかったんだけど、その作戦もうまくいかなかったからな。いや、これバイキルトなしでいけるかな。あ、待って、こいつエンリケ使えるじゃん。エンリケなんでそもそも土魔法こんなに使えるんだ。演技仲間にしたから俺宿止まったか。いや、そんなはずはないや。いや、どうだったっけ、覚えてねえや。とりあえずバイキルトかけて、これでちょっとはマシになるはず。で、死んでるやつも一応蘇生させて。いやいやね、なんでミスるかな。おー、610。え、さっきバイキルトかけてない状態で全然ダメージ入んなかった気したんだけど、なんでこんなにダメージ持ってるんだ。ほんで、死にかけてたやつ一回回復させて、で、ビーストスレイヤーからのこいつに、こいつにもバイキルト。敵が敵もシールド持ってるみたいな感じなのかな。敵もシールド持ってて、そのシールドのせいで弾いたみたいな感じか。こっちもシールド持ってたら、ああ、いいダメージ取ってるじゃん。こっちもシールド持ってたら、そのダメージがゼロだったり少ないダメージだったりすることあるじゃん。それと同じ感じなのかな。とりあえずエンリケが地の地図使えるんだったらまだワンチャンどうにかなる。オッケーオッケー、回避できた、回避できた。これはでかいぞ。これはツバメの巣回収しに十分いけるチャンスがあると思うわ。待って、一旦セーブするか。一旦この辺でセーブして、どうせ上になんかいるだろう。いない。誰もいない。誰もいないだと?あれ?これ降りれる?いや、途中までしか降りれないっぽいな。今の段階でツバメの巣ってそもそも回収するの不可能とかなのか?絶対こっち側の道から行けるだろうみたいに思ってたんだけど。で、セーブするわ。セーブして、ここは避ける。で、避けて、こいつ無理だな。こいつ下に降りた瞬間に、ダメだった。ああ、まあ、お化けのだったらどうにかなるわ。お化けのならワンチャン、どうにでもなる。で、こいつは、よかったでいいか。で、十文字。ビーストスレイヤーは獣タイプにすごいダメージ与えるみたいな技で、他の獣じゃないやつにはそんなにダメージ与えられないみたいな感じなのかな。で、バイキルト。まあ、とりあえずバイキルト。もっとマリオ RPG みてえによ、パワーアップとかディフェンスアップとか表示してくれればすごい楽なんだけどな。本当に攻撃力が上がってんのかどうか目視で確認できない分不便だぜ。で、お化けキノコ相手にだったら多分負けないだろうから、よほどのことがない限りは敗北の2文字を俺が受けることはないだろうから、このままやっていこう。で、獣じゃないけどビーストスレイヤーでどれだけダメージが通るのかも見ておきたいから。ああ、間違えた、バカ野郎。いや、弓属性のやつにバイキルトを使っても多分意味ねえだろう。こんなもんか、ダメージ。バイキルトかけても443だもんな。で、十文字。十文字の方が強いよね。ほんで、強撃。あ、待って、一応あれか。まあ、生命の水使っておいてやるか。で、十文字。ビーストスレイヤー、今、どれぐらいダメージ入ってた。ほんで、こいつにも、混合力で。あ、死んだかな。うわ、混乱しやがった。混乱が緑色になってるってことは、さらに混乱したってことなんだろうけど、普通に攻撃失敗しないよな。なんかハートが周りに出る誘惑状態みたいな時の方がかえって混乱してて、ダメージが自分たちの仲間に返ってくるみたいな感じだけど、なんか他のちょっと違うよね。これ厳しいな。いけないよね。いや、今でもちょっと左にずれてたから、いけたのかもしんねえな。ブラッディメアリー来た。こいつに、もうすでに何度か、やられてるけど。
ビースト、いや待てよ、楽長波みたいな技使ってお茶を濁す。でまずは ガチムチにとりあえず強化。敵の吸収とか眠りとかの技に対してピコーンってひらめいてくれればすごい助かるんだけど、オッケーオッケー。あいつもともと持ってたか。あ待て、先代の皇帝から継承されてんのか、眠らない技。あ待て間違えた、仲間一人しかいねえから今あれだ、戻ることすらできなかった。待てこれ催眠攻撃しかしてこないんだったらワンチャンどうにかなるか。でバイキンガクス、まあ、こんなもんか。ダメージ HP どれぐらいだよ、3000ぐらいからこいつも。あーで回復な、うわえぐいて、2回とも回復されたらえぐいて。いやこれダメだね、やっぱこいつ出てきたらリセットかけよう。二人ともどっかちょっとずれてくんないかな。ダメだった。あ見たことないやつできたな、グラスホッパー。グラスホッパーってバッタって意味じゃないのか。全然バッタ感がないけれども、まあ、初めて見る敵だから一応戦ってみるか。さっき滅ぼされたやつよりも強い強キャだったらあれだけど、てかお化けキノコ、マジお化けキノコが天使に見えるぐらいここら辺に出てくる輩が強すぎる。でバイキルトビーストスレイヤー、あんまりビースト感ないけど、まあまあ それなりのダメージあるね。おーいいぞ、食事防御してるけど、まあまあ痛いダメージ。おーいいいいいで回復して、え回復したのか今。待てあいつ回復じゃなくね、えあのなんかあ元気の水か間違えて使っちゃったの、数字が全く出なかったから。そりゃそうだよね。で楽長波使ってで、このベアに今バイキルトかけたけど、もうダメージ食らってるから死ぬ可能性十分あるんだよな。オッケーオッケー、ミスってくれた、ありがてえ。これダメージどんぐらい取る。あ458、あーいいこいつそんな強くないね、よかった。でなんかのレベル上がったな今。よしチャンス、オッケー、うまく巻いたぞ。でこれでさらに上に行くと、あーなんかあるじゃん、これでしょ、これだよね。はい、海ツバメの巣を手に入れた。オッケー、よし、ここのミッションは突破した。あとは帰り道なんだよな問題は。俺がここの上の部分で右にずれたことによって、あいつもちょっと右にずれてるわけではない。いや、頼む、グラスホッパーかお化けキノコ。グラスホッパーかお化けキノコだったら勝てる。よしよし。俺の祈りが通じた。で、命の水で回復させて、で、十文字。で、一番強い技。で、バイキルト。いや、海賊って足速いからいいよね。海賊足速いから、こうやって、バイキルト、初手でできるのはいいわ。足絡めって、俺足払いか、足払いの方か、俺が習得してんのディフェンス技。足絡めの方も習得してくれたらすごい助かるんだけど。でウィンドカッター使って十文字、まあ、同じ技でいい、どうせあと5回か6回しか戦闘しないだろう。いや5回も戦闘しないかな、まあ、うまく逃げれば。このマップになってからフィールドマップの切り替えっていうのをしていないから、何事もなくいけば普通に突破できるはず。巻きつき、今もうあれ覚えさせてねえからな。なんか槍が得意なのがこのダイナマイトで、そのダイナマイトになんだっけ、風車覚えさせたんだけど、インペリアルクロスで場所のあれができないからさ、場所の入れ替えみたいのができなかったから、ちょっと横か上に、左斜め上だな、左斜め上に行ってくれたら前に出ることにしよう。よしよし、巻いた、いいぞ、完璧だ、完璧な布陣だ。でここはさっき見たけど何もなかった場所で、こ下になんかナメクジみたいなやついたよな。うわー2匹いる、2匹いちゃダメだろお前ら。うわー2匹とも戦闘不可避になりそうな気がすんな。まあ、とりあえず戦ってみるけど、こいつらか、引けるかな。まあ、同じような戦い方で、とりあえず今まで通りの同じような戦い方で、ビーストスレイヤーの方がダメージ取ったような気がするから、ビーストスレイヤーでまずはやっていく。まあこの格闘家の方が今回足早かった、しかもミスりやがった。なんか海賊の呪文唱える時の構え、あれだね、どういうポーズなの、肩のところに手を置いてるのか、まあ、どういうポーズをしてるのか謎だよな。で呪文陣、もうこんなもんか。いや全体攻撃とか汚いよな。あでも今全然ダメージ食らわんかったな。えなんで、
陸だからか、陸だから全然ダメージ食らわないとかか。敵のその攻撃力も結構ムラがあるとかかな。ほんでベアの方にとりあえず混合液使ってやって、で今度はダイナマイトが攻撃外さないことをとりあえず祈るのみ。ビーストスレイヤー357、うん、まあまあいいダメージ与えてくれるよね。これで多分上のやつは死んだな、うん、予想はできた。いやーにー、オーケーオーケー、あんまりダメージ通ってねえなーって思ったけど倒すってから、よし。敵が弱体化してるとかはないよな、うん、普通にまあまあ強いね。てか陸であるにもかかわらずこいつ再生するってもうわけわからんな。ほんで待て、生命の水を一回こいつにかけてあげて、であとは十文字からの、いやこいつは斧の技なんか覚えたいから斧で攻撃する。まあゼロダメージなのは仕方ない。あ、死んだな、魔法使いも死にやがった。このターンで倒せるかな。十文字切りやたら強えな。あれあれかな、この体型で前の方に出てると強いとかか。いやでもそんなことないよな、前の方に出てても100何本しかダメージ入なかった時あったから。うわお前忘れてた。いやーちょっとだけでちょっとだけで右にずれてくんねえか。あーダメだった。なんか弱そうな見た目のやからが出てきてくれたから戦うか。まあワンチャンこいつらなら勝てる可能性がある。でここでアローレインからの、まあ、混合力安定でしょこれ。あれか、魔法って魔法の PP って他の呪文と全部共通なのか。だからこいつは水属性が強かったから、水属性のレベルが高かったから土属性の方も MP があったってことなのかな。フェイントをかけられてスタンなのか何なのか分からんけれども、お頭抱えてやがれ。いや敵もまあまあ強いからな、言うてそんなに強くないから戦って大丈夫だろうみたいに思ってたけど、まあまあ強いよこいつらも。なんかリンクスっていうあのネズミのキャラ、前にもかなり序盤の方にも戦った気がするんだけど、なんで未だに出てきてるんだこいつ。まあこのターンでどうにかあと2体ぐらい仕留めたい。でこいつ回復させて、でアローレインで自分に命の水、おフェイント、誰に来る。ああいい、上のやつに来るんだったら別に大丈夫。これそれぞれのスタンの攻撃、スタンの追加効果ある攻撃の技を見切って何種類ぐらいあるの。それだけで5種類ぐらいあるんだったら、何、技のラン5個ぐらいスタン対策で入れるんだったら5個ぐらい全部埋まるっていうことになるけど、そういう仕様なのかやっぱりまさかのこの2の仕様は。ほんでいやこいつそういえば武器何も装備させてねえな。だから攻撃、ま、魔法で攻撃しよう。んで今ビーストスレイヤーでからのバイキングダックス、まだ斧で攻撃してねえよな。あ、オッケーオッケー、ミスでも大丈夫。まあ、あとはこのビーストスレイヤーがどうにかしてくれるから、よしよしオッケーオッケー。あと海牛、多分そんなに強くないだろこいつは。いいね。いや敵が2戦とも出れてくれたおかげで突破できたぞ。で戻ろう、もうそんなに敵はいないはず。待ってここになんか、あ違う、ここにいたやつか、さっきのあれか、移動したやつか。はいはいはい、はい、あと多分こいつだけだな。もう一度セーブして右下の方にずれてくれないかな。右下の方にずれて、あーしいいぞ、めっちゃいい子じゃないかあいつ。で無事村に戻ってきましたと。でツバメの巣手に入れたことによってなんかイベント起きるんじゃないかな、まあ、村人全員に話しかけるかとりあえず、まあ、ひとまず宿で5人仲良く一つのベッドで寝て、なんかバルログっぽい見た目してるよなこのダイナマイト。んーでセーブ。バーの中で誰かツバメの巣欲しがってる人とかっていねえか。せっかく撮ったんだけどさ、でマーメイドの町には人魚がいるって噂よ。海ツバメの巣は超うまいスープになるのじゃ。これどっかの居酒屋とかに持ってけばこの海ツバメの巣を高額で買い取ってくれるとか、そういう展開あるんじゃないの。うん、そういうわけでもないのか。じゃあこの村でのやるクエストは多分もう全部終えたよね。ナゼール行ってみるか。東のダンジョン、あはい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 、あじゃあこれで何、戦闘しないでこっち側に来ることができるようになったってことか。あ、じゃあムーの越冬地行くか。
ムーの越冬地かマーメイドの村かフォーファーの滅亡後のイベントやるかの3択ってことだろう。とりあえずムーの越冬地、まあ視界に入ったからやらざるを得ないよね。これは敵か。いや敵じゃない。なんかムーのことを悪く言ってる人いなかったっけ、最後族の村に。でここなんか見覚えあるな、オープニングのデモムービーみたいので流れてなかったか。で、いつもならムーたちがナズエル海峡へ移動を始める時期なのだ。はあ、ムーっていうのはこの動物のことか。ところが間にモンスターの住処ができたのでなかなか動き始めないのだ。このままではナズエル海峡の氷が溶けて南に渡れなくなってしまう。うん、まあ手助けするか。ああ確かに君らは強そうだ。君らならドラゴンでも倒せるだろう。大丈夫かこれ。ではよろしく頼むよ。モンスターの住処はこの南だ。あ、これで南のダンジョン出したってこと。お。いや雪の上歩いてる音じゃねえだろ、どう考えても。銃弾みたいな音だったぞ。これ一酸化炭素中毒になるでしょ。大丈夫なのこんなところで焚き火して。あ、おならみたいな音だ。なんでここも空き家か。まあ南のダンジョン開拓することによって、まあ、お金増えたりとか、あとなんかいいことあるでしょ他にも。これもしかしてこの子供のムーが歩いた場所とかもあれかな。いや歩けないのかな、もしかして子供のムーとかも歩いた場所あれになってる、わだちみたいになってる。いやなんかわだちみたいになってそうだよな。んでこっちの洞窟は、おお、ここも人がいるだけだ。ムーの毛皮、ムーのミルク、ムーの肉、ムーの角、ムーのすべてが私たちの役に立っています。ここで暮らせるのもムーのおかげです。ムーっていうのは要は現実世界でいうヌーのようなもんだろう。ヌーもこういう見た目してるよね。あ、やっぱそうだな、あの私の上でしか行動できないっぽいな。あ、かわいい。早く一人前になってムーの世話をするんだ。ちょっと癒されるな、このロマサガ2とかいうクソ殺伐したクソゲーにおいての唯一の癒し。戦慄がいる、ハンターハンターの戦慄だろお前。あ、話か、あ、話せた。我々はムーの移動に合わせて移動しています。なんか遊牧民ってことだよね、要は。で、南のダンジョンができたであろうから南のダンジョンに嫁るか。はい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 。でこの辺が氷の湖とか言われてるやつなんじゃないか。で南のダンジョンって場合によってはあのダンターグがランダムで出てくるらしいから注意。トリマーセーブして、うわー、スライミーがいる、スライミーがいるな。軍隊アリも嫌がるし。待って、宝箱は2つあったな。あの宝箱は絶対回収しよう。ただでさ今お金が全然ないからな。でもありがてえ、めちゃくちゃありがたいことに敵がそんなに強い敵じゃないわ。あ、待て待て、こういう時だからこそ、こういう時だからこそパンチとかあんまり日の目を浴びてない、武器防具の強化をした方がいい。特に格闘家は最終局面でも使うだろうから大事にしておいた方がいいよね。まあ、こいつもエルダーボーでいいか。とりあえず、あ、待て、アロリンかましてもいいか。で、バイキングアクス。まあ、軟体生物だからそれはゼロダメージだわな。あと斧が得意とかって言ってるけど斧のレベル6ぐらいしかないからな。もっと強化しないとどうしようもならないわ。でも同じ敵でもさ、ちょっと強さ上がってるよね。まあ、海牛は倒せるけど、あ、まあ、ゼロダメージ。まあ、これはなんとなく予想はできてた。このターンで倒せるか。あ、いいね。珍しいな、一ターンで倒すことができるって。で、今度、斧のレベルアップ。あ、お宝って何？こっち側から行けないの？で、上にアリ。あ、まった。これ、どういう構造だよ。いや、右上が気になるな。ちょっと右上気になる。右上が気になるから。うわ、まいったのか。陣形乱されてない、大丈夫だった。ああ、なんか幸い敵が弱い。どうしたんだ、なんか急に敵弱くなってきたな。いや、今までが強すぎただけなのかもしれないけど、まあ、こういうそこまで強くない敵が出てきてくれる分に関しては全然ありがたいわ。まあ、それでも技は一応使うけどね。まあ、なるべく死んでほしくないからな。いや、まあ、死んでもいいんだけど、死んだとしても、ああ、これあれか、
フリーファイトにした方がいいのかな。インペリアルクロスだったらその王様が前に、王様の場所真ん中固定みたいな感じだからさ、移動できないんだよな。待って、俺今のターンパンチしたっけ。どういう行動にしたのか覚えてねえや。いやでも楽だな、本当になんか今まで何だったんだっていうぐらい楽だ。あれは先にやるべきイベントじゃなかったってことなのかな。先にこっち側の方をやってればもう少し楽に突破できたよみたいな、そういうことだったのか。あーこれね、どっちから行っても同じような感じだったのか。さっき右側にいたアリが今左上の方に行ってるからね。でスライムも多分強くないスライムだと思うんだけど、まあできることなら戦いたくはないわな。できることなら戦いたくはないよ。シュシュ回避、回避、いいぞ、いい回避だ。え、これどうやって取るの、あの宝箱。完全に囲まれてるじゃん。どっかに何隠しルート的なやつができるとか。あの上のやつ石が一マスしかないから、ワンチャン飛び越えられる。ああー飛び越えられるじゃん。こうやって飛び越えて取れってことかな。はいはいはい、オッケー。ミミックであってもいいようにセーブだけはしておく。うわー来た、おっかねー。あ、スプラッシャー、え、何スプラッシャーって。装備品か、証券かな。これはハルモニアの剣より上がるじゃん。だから剣使ってる、証券装備させてるやつって誰だ、ライノかな。ちょっとハルモニアの剣の代わりにスプラッシャー、あ、上がってるよね。スプラッシャー装備させてやって、あーよかった、多少少しずつだけど強くなってきてる。でジャンピングして、うわースライムが張り付いてやがるぜ。これここの戦闘不可避になりそうだよな。待て、こう、いや違う、下に全然下に飛べなかったんだけど、どういうバグなのか分かんないけど全く下に飛べなかった。でも敵弱えな、マジで助かるわ。蹴りぶちかますか。ムカつく顔してるからとりあえず蹴り。え、ファイナルストライク、あ、スプラッシャーって何。え、しかもすごい強い技なんじゃないの、術1しか使わないの。それなのになんか怪しいな、怪しい気がするからまだ使わないでおこう。で日本打ち、こいつに日本打ちかまして、バイキングアクス。クモはまあまあ攻撃高えな、シールド貼っても150か。毒虫はもう敵じゃないよな、もはや敵としても。で投げ払いはオッケーオッケー、こういうのがあった。全員にやっぱ投げ払い装備させててよかった。こういう時のための保険だよね。あ、返しやがった生意気。でクモはこれでくたばるだろ。よしよし、おっ、いいぞいいぞ。でたまにライトボールもやって、命のミスでちょっと回復させて、普通攻撃でいいよね。んでこいつは混合力で土魔法を強化。今腕がさ、なんかすごいだるい、なんか注射を打った後のようなそういうだるさが腕にあるな。なんか昨日もそうなんだけど、俺昨日も今日も3パートぐらい実況動画撮ろうかなみたいに考えてて、そのせいか、なんか肘をずっと曲げてるせいなのか、ちょっと腕が今痛いんだよな。なんか見たことないやつがいるから、いやこのターンは普通に攻撃しよう。このターンは一応なんかあってもいいようにガンガン攻撃ぶちかまして、でこいつだけはちょっとバイキルトかけて、あーどうせなら先にバイキルトかかってほしかったんだが、倒せるかな、あの上のコーラみたいな、コーラみたいなっていうか、あんまりコーラ感ないか。あーいいね、え、待て待て、あのカニ弱くねえか、え、何が起きてる、あのカニ、あ、え、待って、あのカニってそんなに強くないカニだったか。いや、なんか今までの探索がすごい地獄みたいだったんだけど、なんか急に楽になったな。思わず油断して、セーブするのを忘れてしまいそうになる。あー、これショートカットできたんだ。はいはいはい、うわー、はいはいはい、まあいい。地下ね、地下に行けば、もしかしたら強い敵が出てくるかもしんないから、これで巻く。よしよし、オッケー。あー、似たようなメンツだな。ダメだった。いや、なんか強いやつ出てきそう。あー、出てきたね。で、しかも陣形乱されてるね。やっぱダンジョンって地下に行けば行くほど強い敵が出てくるんだろうな。まあ、ローリンギか。
からの混合液で投げ払いは意味がないぜ。もう毎ターン投げ払いしてくれてもう構わないぐらい。いやむしろそうであってほしいよね。そうじゃないと、そうすることで敵のターンが無駄になってくれれば。この上ないんだけど、あれなんか弱くなってない敵。え、なんだ、俺の願いが通じて弱くなってくれてんのか。明らかに弱体化してるよな。まあ一部の敵は普通に強いままなんだけど。で、十文字切りのこれ、どれぐらいダメージ入る。で、バイキングアクス。お、なんかひらめいた、アクスボンバー。おーおー、ミスりやがった。まあまあ強い技なんだろうけど、ミスりやがった。でも今この工程が催眠のあれを覚えてるから、次の次世代にその催眠受け継いでやればまあまあ強い戦い方できるんじゃないのか。うわ、巻き打ってきやがった。やっぱギュラハンタフだよね。てか後ろのサソリみたいなやつ何一つとして行動してねえな。で、これぶちかまして、アクスボンバーもさっきミスったからな。あー、これ何、誰の攻撃今の。後ろのサソリかな。15ってやっぱ弱えな。レベルが低いからな、仕方ないわ。このターンでデュラハンが死んでくれればすごい助かったんだけど、ミスるか。こういう大事なところでミスるよな、お前は。いつもいつもそうなんだよ。で、生命の水を自分に使ってあげて、十文字からのビーストスレイヤー効くか。あんまり獣感ないけど。で、逆にこいつも、いや弓はそもそもエンリケそこそこ高いステータスだったと思うんだけど、まあいいや、ちょっと水で回復するか。水で自分回復。あんまり自分に攻撃食らってなかったと思うけど、まあなんとなく自分回復させて。あー、でも回復量少ねえな。レベル低いから、いや130回復して200回復してでもやっぱ違うよね。あー、このターンでもまだこいつくたばらないか。タフだな。で、からの十文字で、これでいってくれ。よしよし、オッケーオッケーオッケー。で、まあ上のやつはまあいい、捨て駒の一つだから。で、これでどうすっかな、まあ、ウィンドカッターでからの十文字。まああんまり弓使ってないから。で、エルボターボを、エルダーボーどっちだっけ。いや、エルダーボーはあの上で寝転がってるやつにつけたのか。オッケー、まあ、まあ倒したからよし、倒したからよしとして、風の術、風の術しか当たらない。で、ちょっとセーブして、時間も時間でこの辺で区切りつけていい頃合いだから、中途半端だけどここで終えて、次この南のダンジョンのさらに奥探索することにしようってことで終えるか。次回に続く。